こんにちは。はじめまして。いいのかしら。あらあら。あらあら。まあまあ、そんなこと言わずに。姉さんは忍の笑った顔が好きだな。この効果を投げて決めたらいいわよ。ねえ、カナオ。そんなに重く考えなくていいんじゃない？カナオは可愛いもの。